going to break. はい、どうも、この練習のアルタとアルタとケニーと、はい、今回は最近人気の韓国ドラマのイカゲームの型抜きゲームであったカルメ焼きを作っていこうと思います。用意するものはこちらのような好きな型とクッキングシートとベーキングパウダー、砂糖と計量スプーンです。それでは作っていこう。はい、それでは作っていきましょう。まずは砂糖を 40g 入れていきましょう。これくらいでいいかな。次は大さじ1杯のお水を入れていきます。まずは電源を入れて中火で、混ぜながら焼きます。違う、そんな小さいと思います。はい、色がついてきたら弱火にします。結構茶色くなってきたら電源を切ってベーキングパウダーを入れて電源を切る。一応 IH だからそんなに。そしたらベーキングパウダーを入れたら素早く混ぜます。色が濃くなってきた。匂いもだんだん消えてきた、はい、そしてこのような色になったら、先に用意しておいたクッキングシートの上に丸になるように置いていきます。糸が多分大丈夫だ。自信はなくはない。それ2人分くらいしかないじゃない。だね、はい、3人分だ。欲しい欲しい。そしてクッキングシートに移して1分経って手で触ってもつかないようになったら用意していた好きな形の型を強く押していきます。これくらいじゃないかな。あと残んない。で、逆向きだ。もうないな。めっちゃ強いな。これ多分なんないでしょ。適当。できねえやつ。よし、これは試食品です。これで ASMR ASMR もうちょっと置いといたらいい。なんでそんな ASMR するの。あ、ダメだ、まだふにゃってしてる、うん、作り終わりました。最後に片付けをしていきましょう。チームを決めて2チームに分かれます。そしてどっちかが割れたチームは罰ゲームを受けることになります。それではやっていきましょう。グッドバーで分かれましょう。あ、分かれた。じゃあどっちでやるかを大将。最初グーじゃんじゃんぽい。こっち、オッケー。え、マジでそんな難しいのやっていいの。え、これ形見えないじゃん。え、これ難しい。これ超簡単なんだよ。え、これ超簡単。はい、それでは始めていきましょう。お、なんか割れた。ラッキー。大丈夫。死んだ。うん、違う。あの下の方が削れてポンって取れた。マジで死んだ。うん、大丈夫だ。やめろ。おい、やった、割れた。全部切っていいか。ここだけ。はい、結構慎重に中に入れましたよ。反対だよ。手に針刺さるよ。本当だ。これ難しいか。
全部の上に上の部分に痛いよ。あ、またまたやってた。痛いと思ったんだ。お、セーフ。セーフ。フォローもよろしくお願いします。それでは、アディオス。